皆さんこんにちは、くだです。今回は3度目の挑戦、富士屋のケーキバイキングにやってきました。早速いただきます。最初の2皿はこちらです。1つ目のケーキはプレミアムチョコ生ケーキです。ココアスポンジにチョコクリームとビターな味わいのチョコガナッシュを重ねました。サンドの甘いかけしたクリームもアクセントです。チョコ好きにはたまらないワンランク上のチョコレートケーキとなっております。アイスコーヒーで KB、 外の景色を眺めながら美味しい美味しいアイスコーヒーを飲んでいきます。ただいまの時刻は15時半ぐらいだったんですけど、このケーキバイキングをするために朝昼抜いてきました。その効果もあってかめちゃめちゃペロリと完食できそうです。今日はなんだかとんでもない記録が出そうな予感がしております。続いて2個目は南の島のラムネゼリーという商品ですね。まあケーキではないんですよね。こちら新商品となっております。6月11日の金曜日より発売開始されています。パンナコッタにラムネゼリーを重ね、南の島に見立てたバニラムースを乗せました。ブルーベリー、オレンジのシロップ漬け、パインのシロップ漬け、チェリーのシロップ漬け、星型のナタデココを重ねた夏にぴったりなカップデザートとなっております。普段ゼリーとか全く食べないんですけど、この見た目の可愛らしさに惹かれて思わず取っちゃいました。味もね、ラムネゼリーがめちゃめちゃフレッシュ感があって美味しかったです。見た目的に少なそうに見えるんですけど、食べてみると結構なボリュームありました。あっという間に2個目も完食いたしました。ということで3個目と4個目のケーキを取ってまいりました。ちなみに一度に取れるケーキは2個までです。3つ目は青森県産富士リンゴのアップルパイです。シャキシャキ食感の青森県産の富士リンゴをたっぷりと使用し、サクサクのパイ生地で包み焼き上げました。リンゴプレザーブをレーズンと一緒に煮込み、ほんのりシナモンを効かせました。フランスのゲランド塩を加え、バターをたっぷり使用したパイ生地は豊かなコクと風味が味わえます。ということで難しい説明は置いといて、4つ目のケーキはいちごのミルフィーユです。パイの表面の粉糖をカラメライズし、焦がし砂糖の香ばしさが楽しめます。フレッシュないちごの甘酸っぱさとクリームのコクのある味わいのミルフィーユです。ということでカラメライズっていう難しい単語も出てきましたね。僕はねこんな難しい単語使われても全く理解ができないので何にも気にせず食べていきます。フォークで食べると汚くなってしまうので今回も手で食べてるんですけど、なんだかんだこの食べ方も綺麗とは言えないですね。誰か正しい食べ方知ってる方教えてください。ということでこちらも完食いたしました。追加のケーキを取ってきます。5個目はケーキではないんですけども、白玉クリームぜんざいです。北海道産小豆を使用したぜんざいあんに白玉をのせ、シャンテリークリームを重ねた和スイーツです。ということでまたシャンテクリームという難しい単語が出てきました。おそらくですけども生クリームだと思うんですけど、こちらの商品4月の26日より販売してたんですけども、全くこの存在に気づかなかったですね。何度も動画で言ってるんですけど、僕はね小豆がもう本当に大好きなんですよ。いつもコンビニのファミリーマートとかセブンイレブンで白玉クリームぜんざいっていうのが売ってるんですよ。見た目もね味もねうり二つなんですけどね。でもねこれがね食べ放題できるってなるとまた話は変わってきますよね。毎回ケーキばっか食べてると絶対に飽きると思うんですよ。この流れでねパスタとかハンバーグとかそっち系も食べ放題メニューに入れてくれたらめちゃめちゃに嬉しいんですけどね。と言いつつまあメニューを見てますね。噂をすればまあさすがに頼みませんよね。うん。6個目はプレミアム濃厚ベイクドチーズケーキです。チーズケーキメニューはね全部で4つぐらいあったんですけど、ダントツでこいつが美味しそうでした。名前にプレミアムと入っているだけあって、こちらのケーキも500円近くします。クリームチーズをメインにマスカルポーネ、グラナパダーノ、カマンベールをアクセントに加えたワンランク上のこだわりのチーズケーキとなっております。とにかくいろんな種類のチーズを使ってプレミアム感を出しているということですね。もう食べてて分かったもんね、このリッチ感やばかったもんね。口当たりは結構ずっしりタイプなので食べ放題には向かないかもしれないです。1個食べたらもうプハーって感じですね。でも味はめちゃくちゃに美味しかったです。口パクでうまいと言ってますね。拍手までしちゃってよほど美味しかったんでしょう。7個目は大人のコーヒーゼリーです。こちらは6月11日より販売開始された新商品です。ミルクコーヒーゼリーにエスプレッソ仕立てのコーヒーゼリー、チョコムースを重ねました。
ウエットのところはプレミアムシャンテリークリームにチョコソース、スライスアーモンドを飾り、コーヒー好きの方にぴったりなビターな味わいのコーヒーゼリーとなっております。めちゃめちゃに喋る口調になったんですけど、こだわりがすごいことだけは伝わりましたね。 KP ということで、こちらはアイスティーです。アイスティーがめちゃくちゃいいんですよね。あ、違います、アイスティーじゃないですね、これウーロン茶でした。どうでもいいですけど、これはウーロン茶でした。完全に見た目で判断してしまいました。申し訳ございませんでした。という感じでね、食べ進めているんですけど、僕ね、個人的にあんまりコーヒーゼリー好きじゃないんですよ。苦いのが苦手でね。でもこのコーヒーゼリーは子供向けに作られたのかわかんないんですけど、苦味の中にほんのり甘みもあって、めちゃめちゃに食べやすかったですね。上に飾られてるローストしたアーモンドスライスも香ばしくて美味しかったです。思わず甘党の僕でもしっかりと完食することができました。拍手ですね。おー、ラーメンのジェスチャー。ラーメンが食べたいみたいですね。ラーメンが、うん、ラーメン食べたいって言ってるんですかね、きっと。うん、なんかブツブツ言ってますね。もうお腹いっぱいみたいです。お腹いっぱい。おーと、メニューを開き始めた。メニューですね、こちらはね、パスタがね、どうしてもこの日食べたくて、何回もこういう風に見て悩んでおります。まあ結局頼まないんですけどね、時間を見つつね。外の風景を眺めつつ、未だにラーメンが諦めきれてないようです。マスクを装着してレッツゴー。8個目はミルクレープです。シンプルなミルクレープ、何にもアレンジしてない。ちょっと言い過ぎましたね。こちらはね、クレープ生地とクリームの繊細な層の重なりが口の中でほどける一体感ある美味しさが特徴のミルクレープです。純正クリームを使用した軽い口どけにほんのりバニラ風味が広がります。マダガスカル産バニラビーンズを使用ということで、説明している間に完食して、9個目のケーキはイタリアンショートケーキです。こちらはね、フジアンのケーキといえば定番となっております。なんですけど、全ての店舗で販売してるみたいではないんですよね。一部の店舗限定ということで、こちらは1つ650円もする高級ケーキとなっております。このケーキの特徴といえば、本当にね、美味しいスポンジ生地、これはね、他のどこでも味わえない美味しさとなっております。めちゃめちゃに美味しすぎて、あっという間にラスト一口、いちごを独り占めして完食いたしました。はい、びっくりバージョンの完食ですね。バーン、ごちそうさまでした。本当に美味しかったです。あっという間の60分でしたね。本当に夢の国って感じでした。ということで、本日もご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。バイバイ。